どうも、激辛ジョニーです。今日もみんなの新火をつけちゃうぞ。やってきました。はい、ということで、今回のね、九州遠征最終目的地である宮崎に私やってまいりました。今回ですね、宮崎県宮崎市にあります新麺屋、ちょっと辛麺屋とも、読み間違えるかもしれないですけど、新麺屋です。で、まあその名前の通り宮崎発祥のソウルフード辛麺が楽しめるということで今回やっていくんですけども、一応お店のメニュー表ではなんかね、スーパー激辛みたいな35倍、辛さ35倍が結構辛いらしいんですけども、さらに上行くね、今回ね40倍ちょっと、行ってみようかなと思うんで、早速中に入ってまいりたいと思います。それで行きましょう、レッツゴー。1996年創業の新麺屋、鶏ガラスープと韓国唐辛子で辛さを調節しています。今回はスーパー超激辛、辛さ35倍のさらに上の40倍に挑戦。まずは鍋の中に鶏ガラスープ、鶏、豚、牛の合いミンチを入れていきます。続いてニンニク、醤油だれを加え、韓国唐辛子を入れていきます。1杯あたり辛さ10倍なので今回は4杯加えます。さらにごま油、ニラを加えて熱を加えていきます。その間に中華麺を茹で、沸騰したスープに溶き卵を投入。茹で上がった麺とスープを合わせたら完成。辛麺、辛さ40倍のお目見えだ。いただきます。さあ、新麺屋さんの辛麺、辛さ40倍、お手並み拝見ですよということで、さあ勢いよくスープをすすっていきましょう。いただきます。じゃあちょっとスープ、はい、いただきます。口の中がツンツン、はい、唐辛子の刺激で美味しいね。じゃあちょっと麺、突き刺すよなこの辛さ。うん、これスープはこれ醤油ベースで非常に食べやすいですね。まさに病みつきになるからさ。そうね、替え玉のこんにゃく麺、はい、はい、あります。はい、どうも、おはようございます。ちょっと後半戦、これこんにゃく麺、本当にこんにゃくみたいな色してますね。まあまあ、こんにゃくは使ってないですけど、本当に食感もこんにゃくのようですよ、これ。ライスの注意ですか、辛麺の美味しい食べ方ってこれ ね丁寧に説明書きが書いてありますけども、最後までスープを飲みましょうみたいな、このルールをお守りいただければきっとあなたに至福の時が訪れるでしょうと。あのお店の看板にも看板の表にもね、辛いという字が幸せにも見えると、まさにその時は近いですよ。
さすがに替え玉プラスライスまで行くとお腹がパンパンになりますよ。残りますか。はい。汗が止まりません。女。はい。ごちそうさまじゃん。いやいやいや、見えたね。幸せが程よい辛さとニンニクのパンチが、よりねこの食欲をそそるそんな一品でございます。それでは辛さレベルの発表していきましょう。新麺屋さんの、辛麺辛さ40倍辛さレベル、じゃらららじゃん、辛さレベル6です。6になりますと。はい、いやちょうどいい、うん、美味しく食べるならこれぐらいの辛さが具合がちょうどいいんじゃないでしょうか。追加料金払えば多分無限に辛さ増しできるそうなんですけれども、まあ多分これ以上いくと結構粉っぽくなって食べづらいのではないかなと思うんですけれども、はい、興味ある方はちょっと40倍の先に一体何が見えるのかちょっと見てほしいですけども、僕は40倍で辛さの先に幸せが見えました。はい、この通りいっぱい汗かいてデトックスでございますということで、今回やってきましたけども今日も行きましょうか。お便りコーナーということでよくわからないコメントが来てるんで紹介していきたいと思います。ペンネームバンさん、さすがジョゾーさん、ジョサンイチさん、漢字が違うわ、なんだこれ、ジョニーだろう。いや最近多いんですよ、僕の名前全然違うような名前本当に多い、いい加減名前覚えて。あ、2通目、ペンネームロココさん、激辛ダニーさん、今日も甘辛チャレンジオツと。誰がダニだ。